溝の武士は、大江市の支流である、佐賀江大江市の一族で、日本の市族。居城は、溝の部城。溝の部城後溝の部の地は、もがみ川とその最大の支流である佐賀江川との合流点にあり、溝が伸びるような地形であることにその地名の由来があるとされる。溝の部城は東をもがみ川、南を佐賀江川で囲まれた天然の溶害である。 佐賀江大江市の居城佐賀井城から佐賀江川を越えた地点にあり、北の抑えとして重要な拠点であった。溝信氏は南北朝時代の佐賀江大江市、時持の長子重信を外し、王安元年、昌平二十三年漆川の戦いで総大将を務めた重信は戦死してしまうものの、子孫は白岩氏、左、沢氏と共に佐賀江氏の支流としてこの地を治めた。 なお、重信の死に際して、過労の阿鼻子氏が巡視している。四大万強が、出羽吉川氏から入るも、戦略上の重要度を増した白岩城に移ると、家臣の阿鼻子氏が実権を握った。英六四年の自恩寺、舞道長によれば、佐賀江城主健康、白岩城主宗広と共に、溝延城主雄弘も旦那の一人とされており、一定の権威があったことを伺わせる。また、 天正2年天正最上の乱においては、佐賀市居城佐賀城攻略に加担するなど、独自性を強めた。しかし、経図と古文書に、白岩城主と、溝延城主の近藤屋塞が見られるなど今後、解明されるべき課題は多い。天正12年、出羽統一を図る山形城主、もがみ義光に攻められ、佐賀大江氏と共に滅亡した。 加ロの阿鼻子氏と呼ばれるは、最上ミの戦議を逃れて、ジオンジに隠れるも、最上院で自害した。溝延城石付近には、現在溝延城市公園が整備されている。道のくジオ寺の歴史 P168 角系譜には、見えないが、A60 年、派と、うものの覚え書きにも溝延城主、勝博の名が見える。寒江市市上管 P562AB。 佐賀江市市大江市並びに関係資料、佐賀江市市上管 P561、ありがとうございます。